あ、すいません、すいません、すいません。はい。今ダーツのセッティングをみんなに聞いてるんですけど、はい、あなたのセッティングを見せてもらってもいいですか？いきなり結構あれですね。はい。ちょっとどんなセッティングしてか見せてもらってもいいですか？まあ、見せないこともないですけど。はい。おー、ちょっと説明してもらってもいいですか？はい、まずこれなんですけど、はいはいはい、このハードダーツを持ち歩くときに、はい、めっちゃ便利な、はい、このこれ、はい、これ、はいはい、これがもうすごくて、はい、もうこれさえあればポケットに入れてもそのハードダーツをポケットに入れるとダメージが出てるんですけど、はい、それも軽減できる、すごい。で持ち運びに便利、はい、でなんかこうやって歩いてても誰も傷つけなくて済む、はあはあ、これがやっぱメインですね、僕の。すごい、はい、これダーツ、なんていう名前のダーツ？ダーツ、あ、ダーツ？これダーツってなんていう名前のダーツですか？あ、こっちの方ですか？はいはい。それはもうコットですよ。コットコット今日は全員コットしかないんで今日。あ、そうなんですね。ですですです。このなんか透明のなんか、あれ？あ、アックス120ですか？いや、115ですか？115？ はい。あ、そんなのがあるんですか？あ、まあはい、そうですね。あ、みんなが多分聞いたことあるのは120ですか。私レベルになるともう115使い。ああ、なんかちょっとダーツやってそうだなみたいな、お兄さんそんな感じだったんで、まあまあ、声かけさせていただいたんですけど、うん、ダーツ結構やられてるんですか？まあ、ちょっと、まあ、言うてもちょっと。ちょっと15の頃。ああ、最後お名前だけいいですか？僕の？はいはいはい、一応。マサツさん、マサツさん、あ、別そんな別あるじゃないけど、マサツ、マサツ、あ、ちょっとありがとうございます。あ、最後写真だけちょっと撮らせていただいて。あ、いいっす、いいっすか、はい、いいっすか、すいません、ありがとうございます。ちょっともうちょっともうちょっと、あ、いい、はい、オッケー。